今まで俺はずっとこう思っていた。物事ってのはそう簡単には変わらない。ましてやほんの一瞬で世界が変わっちまうなんて想像もしなかった。夏目、お前も次の合コン誘ってやるからアドレス教えろよ。俺スマホ持ってねえんだ。はあ、マジかよ、もったいねえな。こんな子たちが来るんだぞ。目がくらむほどの美人揃いだろ。あれ、夏目。それでそのまま保健室に運ばれたの。チャーハン上がり。ったく、お前の機械嫌いにも困ったものだけど、料理は上手だよな。前大したことないよ、兄貴の作ってる人形に比べたら。アンドロイドな。ほら、俺なんかそんなの見るだけでまた倒れそうだわ。心臓がドキドキしちゃって。お前それむしろ相性が良すぎるんじゃないか。まさか。ま、苦手なものも怖がらずにその中に飛び込んでみれば案外何か変わるかも。確かに兄貴は変わったよな。昔は俺より弱虫だったのに、どうやったらそんなに変われるんだ。努力。あ、親父とおふくろがいなくなってから苦労したからな。愛する弟のせいで。はいはい、感謝してますよ。アキラ、ん、とにかく一歩を踏み出すことだ。変わりたいと思ったならな。実行します。一歩を踏み出すか。そう簡単にはできそうにないな。いいじゃん、ちょっとぐらいさ。うちどこ。送ってあげるよ。どうしよう、助けてあげなくていいのか。やったぜ、二部勢、勝てるわけない。でもこのままでいいのか。さっき兄貴に言われたところだろ。アキラ、とにかく一歩を踏み出すことだ。変わりたいと思ったならな。くそ、アキラ行きまーす。うわっ。
これが俺の最後の記憶だ。非常事態発生。捜査員1名が密輸組織と交戦中。前半援護せよ。あの武器を取り戻せ。ミナミさん、ハロみたいですね。これじゃますます大ピンチ。ねえ、確かこれってすっごい武器なんだよね。まさか南さん。しかしこれは特 A 級機密で、死んじゃったら元も子もないんだからさ。一か八かの大勝負ってやつよ。なんか体の感覚がない。ここどこだ。真っ暗だけど。デバイス接続完了。エクサーム応答してください。お、なんだ、なんだこりゃ。喋った。喋りかけたのそっちだろ。てかあんた一体誰なんだ。 あなたこそ一体誰なの。俺の名前は夏目明だ。南さん、この脳波のパターン AI じゃない、本物の人間の脳です。え、そんなわけないでしょ。おい、どういう意味だ。だってどう見ても人間には見えないけど、ほら。え、まさかこの機械の塊が俺だって。正確にはチタン外殻に覆われた生身の人間の脳です。ふざけんなよ。だったらなんで俺が俺の姿を見れんだよ。うるさいな、もう。あんたは今アルマと視覚を共有してんの。え、私は上園みなみ、よろしくね。視覚の共有、なんでそんなことできるんだよ。だってアルマはアンドロイドだもん。アンドロイド。ええ、私は警察庁と入江重工が2028年に共同開発したアルマシリーズプロトタイプです。ちょっと待った。2028年ってなんだ。今年は2014年だろ。はあ、今年は2030年よ。2030年。どうやら2014年から16年間眠っていたということですね。ダメだ、全然ついていけないぞ。これは本当に現実か、これは夢なんじゃないのか。上園とアルマが例のものを奪って奴らの船の中に逃げ込んだそうだ。ったく、また仕事増やしやがって。なんなら手伝ってやろうか。
ワニブチ、ミヤベ。公安と手を組むつもりはね。上からはそうしろって言われてんだよ。ブリーフィング始まりますよ。以上のことから、公安地区で密輸組織が取引していたものは間違いなく、エクスアームです。製作者、流通経路、すべてが不明の兵器シリーズ。いたぞ！その性能は、2030年現在の科学技術では実現不可能。警察だ！激化するマフィア同士の抗争をはじめ、数多くの凶悪犯罪の裏にこの X アームの影がちらついています。もしそれを持った者に遭遇した場合はすぐに逃げてください。撃て！通常の武器では絶対に勝ち目はないからです。それが X アームです。ねえ X アームさん、だから俺は。あなたってすごい武器なんでしょ？早くその能力見せてくれないかな、エクスアームさん。だから俺の名前は夏目アキラ。武器じゃなく人間だってば。アルマ、使えそう？いえ、これは本物の人間の脳ですから、現状では有効な手段にはなりそうもありませんね。そんな、私たちの最後の切り札が。おいおい、さっきから使えるだの切り札だの何の話をしてんだ。あんたらこそ何者なんだ。はあ、見りゃわかるでしょ。警察よ警察。警察。そう、ここはあんたと私たちを狙う密輸組織の船の中ってわけ。密輸組織。ダメだ、ついていけない。どうやら本当にただの人間みたいね。ただのって言うな。南さん、見つけた。何なの、壁をすり抜けてきた。どうやって。無理、俺にはどんな攻撃も効かねえのよ。その数字、その通り。エクスアームナンバリング8、スルーハンドだ。おお、お前たちこいつを起動することができたのか。そいつを渡せばお前ら二人を見逃してやってもいい。嫌なこった。なぜだ、ただの脳みそだぞ。こいつは変な見てくれだけど、生きている本物の人間なんだ。だから私たちが守る。ほんと。ふん、だったら。そんなの信じられるかよ。この機械の塊が俺の姿だなんて、一体何があったんだ。おまけに今は2030年で、ここは密輸組織の船の中。ありえねえ。うるさいな、静かにしてよ。んだと、俺は口しか使えねえんだぞ。おい、おいおいおい、大丈夫、頑丈なチタンですか。追いついた。そいつを持って逃げて。了解。で、おい、賢いアンドロイドじゃねえか。させるか。まずはお前から調理してあげようかね。探せ。ここなら気づかれないはずです。まあ、あの子助けに行かないと。もちろんそのつもりです。この船のネットワークケーブルと接続しました。これで見られるでしょう。見られるって何が。監視カメラとか。何も見えないぞ。あなたはさっき私の視覚に自然と入り込んできましたよ。そうですね、コマンドシステムがないのなら単に見ようとすればできるのかもしれません。では。そんな、どうすれば。知ってるか、俺たち密輸組織にとって臓器ってのはまだまだ人気商品なのよ。綺麗にバラしてやる。って言ったのに、これって命令違反だぞ。あなたに言われたくないですね。見えろ見えろ。くそ、何も見えねえぞ。なんてこった。こんなわけわかんない状態で置き去りにされて、結局俺は何もできねえのか。
アキラ、とにかく一歩を踏み出すことだ。変わりたいと思ったならな。兄貴、これは監視カメラが俺の目に。目だけじゃない、感覚が流れ込んでくる。今まで感じなかった体に、俺、体が動くようになったぞ。力がみなぎってきたぞ。踏み出す足はもうねえけど、でもおかげで逃げ出すこともできねえ。だったらやるしかねえじゃねえかよ。自慢のパワーとスピードも当たらないんじゃ話にならんよな。終わりだ。船内ネットのトラフィックが爆発的に増加中。コントロールが効かない。なんだ、消火システムが。くそ、ハッチがロックされてる。まるでこの船の全てが俺の体になったみたいだ。あの子たちはどこだ。早く探さないと。いた。あなたですか。あんた無事だったのか。いえ、メインの運動制御チップが損傷したようです。そこであなたにお願いが。私の AI にアクセスして私の体を動かしてほしいのです。さっき視界の共有はスムーズにできました。あなたならできるはず。でも俺昔から機械が苦手なんだ。中に吸い込まれそうな感じで。やめろ、この変態。おとなしく死ねなら殺すぞ。早く私の中に入って。早く。無事入ったみたいだ。さあ立ち上がって。船の時と同じだ。これなら。調子に乗りなよ、この変態野郎。おら、アルマ、まだ動けたとは。壊してやる。くそ、うまく動けない。難しく考えないで。あなたは私の中に自然に入ってきた。プロトコルはあなたの中にあるはずなんです。分かってる。ただそうしたいと俺がイメージするだけなんだ。イメージ、例えばカンフー映画の主人公とか。中だ。戦ってる時に気づいたんだ。お前は背後からの蹴りをガードした。横からの体当たりも。そのエクスアームとやらは前方にしか効果を発揮できない。後ろ向きにはすり抜けできない。前に動いてもいいが、そこは海の中だ。あんたって結構すごいじゃん。って全部アルマが教えてくれたんだけどな。なんだ、褒めて損した。お前ら、解決してやったんだから礼くらい。解決だと。お前ら何も分かっちゃいないな。エクサーマーすでに世界中の地下社会に出回っているのを知ってるよな。もう手遅れってことにすぐ気づくはずだ。一度力を持ったら使わずにはいられない。それが人間だろ。エクサーマー最強の力、
それを持つ者は強者、強い者が奪い弱い者は死ぬ。それを止めることは誰にもできん。違う！強い者の力は弱い者を守るためにあるんだ。とりあえずは一件落着ね。助かった。志賀課長、任務ご苦労。これがナンバー00か。上園美波、アルマ、貴様たちの命令違反は懲戒処分ものだが、 X アームナンバー8を捕獲した功績を認め不問としておく。え、待ってくれ。俺はそのアルマじゃないんだ。わかんないかもしんないけど。動くな、ひざまずけ。頼むよ、こんなの本当の俺じゃないんだ。俺は人間なんだ、助けてくれ。あの悲劇から10年、お前は全人類の敵だ。人類の敵？機械嫌いの俺が機械の脳になっちまうなんて。しかも俺が兵器だって。何、 X アーム対策か。次回 X アームバトル2審判の日、俺が事件を解決するのか。